3分でわかるデンマーク代表。皆さんこんにちは、サッカーキングのミッシーです。 FIFA ワールドカップカタール2022全32カ国ガイド15カ国目、現在ファランク10位、2大会連続6回目の出場となるデンマーク代表について紹介します。まずはデンマーク代表のポイントをご紹介。驚異の8試合連続完封勝利、完全復活を遂げた司令塔、ヨーロッパの強豪国へ押し上げる。ポイント1、驚異の8試合連続完封勝利。まずは基本布陣からチェックしていきましょう。基本布陣は 3-4-3 となっております。スコットランド代表と同居したヨーロッパ予選では9勝0分け1敗の勝ち点27で F 組の1位、予選開幕から第8節のオーストリア代表戦までは8戦全勝、総得点は27、8試合連続無失点という圧倒的な強さでカタール行きの切符をつかみました。ユーロ2020ではグループステージで1勝2敗と苦しみながらも2位で突破すると、決勝トーナメントではウェールズ代表、チェコ代表を連続で撃破、準決勝では延長戦の末にイングランド代表に敗れましたがベスト4と大躍進、今大会でも躍進が期待される国の一つです。ポイント2、完全復活を遂げた司令塔。注目選手はミッドフィルダークリスチャン・エリクセンです。デンマーク代表として通算117試合39得点26アシストを記録、デンマーク代表史上4番目の若さで A 代表デビューを飾った逸材で、正確なパスと的確な状況判断でゲームを作る司令塔です。ユーロ2020の初戦で心肺停止となり選手生命が危ぶまれましたが、今年2月にブレントフォードで公式戦復帰を果たしています。そして3月にはデンマーク代表復帰を果たすといきなり2試合連続ゴール、今回マンチェスターユナイテッドへ移籍しレギュラーとして使用中です。不屈の魂を持つ背番号10に注目してください。ポイント3、ヨーロッパの強豪国へ押し上げる。デンマーク代表を率いるのはキャスパー・ヒュルマン監督です。デンマーク出身の50歳、現役時代はサイドバックとして活躍するも怪我の影響で26歳の若さで引退。母国デンマークのノアシランやマインツの監督を務め、2020年にデンマーク代表の監督に就任しました。デンマーク代表の監督としての勝率は 67%、 ユーロ2020ではベスト4と躍進し FIFA ランクではトップ10入りを果たすなど、デンマーク代表を強豪国へと押し上げました。デンマーク代表はグループ D に入りました。初戦はチュニジア代表、第2戦はフランス代表、第3戦はオーストラリア代表と対戦します。デンマーク代表の最高成績はベスト8です。カタール大会では一体どうなるのでしょうか。3分でわかるデンマーク代表、最後までご視聴ありがとうございました。次回はチュニジア代表について紹介しますので、ぜひご覧ください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。